さあ、勝美さん、高崎もたくさん車あるんですが、どの車に今回しようかなというのでね、ちょっと見ておりますが、ちょっとボディカラーが派手なね、はい、車がこの辺があるんですけど、目に止まってしまいました、ね、止まりました、はい、これです、はい、ね、これハイブリッドですよね、 XV の中でも、はい、そうです、はい、スバル初となるハイブリッドの XV ですね、はい、ボディカラーが非常に個性的で印象的、はい、まあ、目立つボディカラーと、そうですね、いうことですけども、これ XV ハイブリッド、これグレードはどんなグレード、はい、はい、こちらは XV のハイブリッド IL2.0IL になります、はい、IL ですね、はい、じゃあ今回ですね、まあ、これ非常にボディカラー印象的ですので、はい、この車を気になる車でセレクトしてみたいと思います、はい、XV のハイブリッドですね、はい、じゃあ場所を移動しまして、はい、じっくりとご紹介をしていきます。さあ、今回の気になる車、スバル XV のハイブリッド紹介していきたいというふうに思いますが、かすみさん、非常にボディカラー目立つ色なんですが、はい、まあ、グレードとボディカラー、これ正式名称が一応あるんですよね、はい、はい、お色の方がプラズマグリーンパールになります。プラズマグリーンパール、はい、なんかね、発射してきそうな感じですけど、プラズマ、はい、しかもパールというんです、ね、パールも入ってるんです ね, ね, ねで、グレードが 2.0 の IL になります。 IL です ね,、はい、ね、さあ、早速ですね、評価書を紹介していきたいと思いますが、非常に高評価なんですよね、はい、はい、内装外装ともに満点の星3つで、はい、総合の評価点が5点になります。はい、総合評価5ということで、なかなか中古車市場でもボットの、ね、はい、数が少ないというふうに思います、はい、まあ、それだけ程度のいいお車ですよという評価をいただいている1台なんですね。ではじっくりと見ていきたいというふうに思いますけれども、はい、まずはですね、まあ、XV ハイブリッドということでございますので、はい、この辺のご説明から勝美さんお願いしたいんですが、はいはい、こちらは 2000cc の4気筒水平対向エンジンに10キロワットのモーターを1機組み合わせているモデルになります。はい、はい、4気筒の水平対向エンジン、これはもうスバルのね、はい、代名詞、水平対向のエンジンです。それからモーターを、まあ、1機組み合わせ、はい、まあ、によって、まあ、ハイブリッドを形成しているということなんですけども、標準車との違いは、はい、外観ではハイブリッドのバッジが手に入ると思います、はいはい、その他にもヘッドランプとテールランプに青いアクセントと専用のアルミホイールも採用しております、うん、はい、結構違うんです、はい、ということなんですよね、はい、そして気になる燃費の方なんですが、これはどうでしょう、はい、はい、燃費は JC08 モード燃費で、新車のカタログ値で20キロになります、はい、20キロというですね、まあ、1リッターあたり20キロと、はい、いうことなんですけれども、こちらの XV ハイブリッドは他のメーカーのハイブリッドとは違いまして、はい、加速感は驚くほどパワフルで、うん、上り坂や濡れた道でも力強いトルクで安全に走ることができます、はい、これポイントはここなんですよね、はい、まあ、スバル XV ハイブリッドのポイントをすると、燃費と合わせて走りも、はい、ね、ここを無駄にしてない、はい、スバルの、まあ、良さというかね、走りという良さを消さずに、はい、作っているというのがポイントなんですよね、はい、まあ、XV というとね、楽しさというかいろんな用途で使われるので、ちょっとリアゲートもね、はい、まあ、開けて中を見ていきたいと思うんですけども、まあ、これだけ目立つお車で、これ AWD ですから、はい、ちょっと開けますけど、例えばスキー場でね、駐車場を止めた時にでも、はい、まあ、遠い位置からでももう一目で分かりますというね、はい、ボディカラーなんです。さあ開けましたが、まあ、リアゲート開けました。この辺の内容どうでしょうか。はい、はい、一般的なハイブリッド車ですと、はい、犠牲にしがちなこちらのラゲッジスペースですね、はい、こちらも XV の方は積載性もしっかりと備えております、はいはい、今回はバックレフトを倒して、見ていただいているんですけども、ね、はいはい、様々な荷物もフレキシブルにお積みいただけると思います、はい、ちょっとじゃあ運転席の方も、ね、見てみたいというふうに思いますけども、はい、まあ、アルミホイールもデザインも非常にかっこいいんでね、ポイント高いなというふうに思いますけれども、ちょっとじゃあね、見てください。最低地上高が、はい、これどれぐらいでしょう。こちらは200ミリあります。200ミリ、はい、まあ、走行信号を広がりますね、はい、そうですよね、はい、ちょっとじゃあ中も見てみますね、はい、まあ、シートがちょっと特徴的で、これアルカンターラですね。そうですね、はい、はい、特徴的なシート、まあ、この辺もポイント高いですよね。それからインパネ系ですけれども、この辺はどうですかね。
はい、はい、さまざまなハイブリッド情報などを表示される、マルチインフォメーションをご用意しております、はいはいはい、こちらはエコドライブをサポートしたり、うん、車を安全な状態でお乗りいただけるものになりますね、はい、それからこれ何もあるんですね、はいはい、フルセルチューナーも装備した車外の SD ナビゲーションを装備しておりますので快適なドライブもお楽しみいただけると思います。これは申し分のない、ね、機能と言っていいと思いますよね。全体的に言うと非常に個性あふれるスタイリングですので、モーターのアシストの新感覚の走りを、ね、備えた今回の XM のハイブリッドの1台のご紹介ということで、早めにお問い合わせは、ね、お願いしたいという、ね、1台になると思いますよね、はい。では車の詳細も加藤さんお願いします。はい、平成25年式で走行距離はおよそ7000キロ、車検は28年6月までついております。はい、では注目のお値段を加藤さんお願いします。はい、消費税込み218万1600円です。なお初費用リサイクル料金は別途も引き立つ。今回10号車気になる車ですが、25年式のスバル XV ハイブリッド 2.0iLAWD CVT の1台です。お値段は218万1600円ということでご紹介をいたしました。まあ、個性的な1台ね、機能も充実、装備も充実してますんでね、ぜひ早めのお問い合わせをお願いいたします。